設定しにゃんこさん今のちょっと最近クラークキット使ってる人が多すぎます。ひどいです。これはピストルはい車で移動でシーソーシーソーどれあいつはいはいタックスはいはいはいタックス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 おいしいおいしい食べたことがないけどタックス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 シータックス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 はいはいはいタックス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 食べたことないタックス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 おいしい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 タックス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 ありがとう。あ、取ったよ。あー、ミニポ。もう回復してんだけどな。くそったりゃめっちゃ削られた。最近強くなった気がするカイメラ。どけプレイヤーは黒焦げになってどうする。はい、着きましたください。次行ってみよう。早く乗せ取ってまだいける。お前ならまだいける。まだお前は運転できる。そんな忌まわしい高いところ簡単にいける。お前ならいける。お前なら運転大丈夫。焦らずゆっくりで大丈夫だよ。関係ないね。おい、あいつは乗り捨てよ。
関係ないね。It's amazing. What the fuck is this? What the fuck is this? What the what? これが It's a magical people 攻撃。いてもらいます。俺の目にはエイリアンアーティファクトというものがある。どうだ。エイリアンアーティファクトどこだ。どこだ。ヤミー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 あったエイリアンアーティファクト。よっしゃいってよしもう一回レッツゴー。あ殺される。痛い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 スッとスッともう私に勝てるものはいない。これ落ちたら死ぬ。高さだよね。危ない。オッケー。うわあいつ普通の NPC やった。トゥトゥルルトゥルルエリアン。レールガン持ってんじゃん。すみませんピストルさん。やっぱもらいまーす。メイン武器として使わせてもらう。何あれジェリーあれかここが追加されたやつか。ありがたい。このところにこれを置いてくれるなんてなんて優しい人なんだ。ああちょうど入っているじゃん。デモボックスヘイスティッキーパッキャこのマッチダメだもん。ないじゃん。あ八つ当たりしよう。あの人やったなりお前だなチャレンジ殺したやつだ。お前だろ知ってんだぞ。狙いにくいぜ。オッケーちょっとこれああもうダメだよ。サメさん私の友達。サメさんこっち聞いて。新世界へ突入してあげよう。さあ一緒に来るがいい。さあ行ってくるから食べよう。ほら援護はやる。援護はする。援護はする。援護はするからすごいすごい。援護はするから痛い。
お前だな。外役隊レッツゴー。レッツ外役隊レッツ外役レッツ外役プレイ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 はいレッツ外役プレイレッツ外役プレイレッツゴー外役プレイレッツ外役プレイレッツ外役プレイレッツ外役プレイこいつ俺のもんだこいつ俺のもんだこいつ俺の獲物だこいつ俺の獲物だ待ってくれよさんこいつ俺の獲物だぜこいつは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 もう俺の獲物だぜこいつは俺の獲物だぜベイビーこいつは俺の妹じゃねえよ妹ってなんだよ爆発するからな気をつけろ同士レッツガイアプレイレッツガイアプレイレッツガイアプレイホットガイアプレイは楽しいぞいオッケーガイアプレイレッツガイアプレイガイアプレイ It's me ヤッフーガイアプレイ楽しいねネット最高だわ無限に出てくる球だもんしかも30くらうんだぞ人の中これ30もくらうんだぞだからなこれもう死にそうなんだ限界来てんだこれ爆発する逃げろ車に乗りすぐこっちへ降り使うレッツガイアプレイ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 ちょっと上だレッツガイアプレイでもちょっと下にいた方がいいかなガイアプレイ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 な爆発するよし危ない痛いミニポうまいわあなたは誰 What's your name? My name is Fuck you Fuck you トゥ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 ルトゥルトゥトゥトゥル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 ト
トゥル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 トゥトゥトゥルトゥルトゥルトゥトゥトゥルトゥルトゥトゥトゥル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 
トゥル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 。なんやねー。はい。建築は割と弱い。そこはいい。戦っていった。怖い。やだ。ヘルプマイアイス。何ここ。怖い。わ、こっちにもチキ。わ、こっちにもチキ。挟まれてる。怖っ。何ここ。こっちにもいる。あっちにもいる。こっちに近づいてきている。キャー。やった。ガタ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 。
って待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 って。あっぶねー。ストーム食らったら死ぬ。怖っ。こっち来んな。ほらピストルバーンなめんじゃねえ。What the fuck。 足台ない。やばい、これはやばい。ヘルプ。死ぬ。高い、あそこ高い。待って待って待って、ずるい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 。建築時代なくなった。ビクロー。はい。わかんないけどビクローしたい。やったね。